どうも、永田さん。こんにちどうは。も、こんにちは。ですね。はい、今回はですね、前回、前回に引き続き、はい、ウェイクボーダーの、プロウェイクボーダーの手塚翔太が、お送りしていくんですが、今回のですね、バトンの、お相手はですね、僕の友達でもある、日本代表、ジャパンチャンピオンの、マウンテンバイクの、マウンテンヒルか。ダウンヒルね。ダウンヒルの、ジャパンチャンピオンの永田選手になります。よろしくお願よいろししくまお願す。いします。はい。で、今回のですね、一応、対談リレーということで、対談リレーの、趣旨を軽くご説明させていただくと、コロナワクチンの早期発見を支援しようという、趣旨のもと、対談動画を YouTube にアップし、たくさんの方に見ていただくことで、この広告の売り上げですね、をコロナワクチン開発のために、寄付をしようというのが、今回の、リレーの趣旨です。はい。はで、もうここからはですね、一応、はい、フリートークということで、い。フリートってことだよね。はい。はい、まあ、こんな感じの、状況ですが、何してるのっていうところを掘り下げていければなと思っております。了解でございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。久しぶりやね、ジュエン君ね。ねえ、やっぱ、いつぶりやろう。あれ、前回俺日本帰った時あったかな？年末 12 でもあっ月。たよね。あったか？年末あったあった。うん、なんか飯行っもたし。う、行ったっけ？行ったよ、行ったよ。行ったか？行ったよね。行った、行った、行っ多た。分、焼肉行ったじ行ったゃん。か？焼肉？どこで焼肉行ったっけ？ん？どこだっけ？場所忘れたけど、行ったよ。行ったわ！行った行った行った。行ったよね。行った行った。うん、思い出した思い出した。はいはいですはい。よそうだね。そうだ。それ無理や。だから、まあ、言っても半年ぶりぐらいかな。そうだね。まあ、いつもそうだよね。昔からね。そうだね。いつももう、もっとじゃない。なんなら。半年冬じしゃか合っ会わてないるね。方だよね。合ってる方だよね。結構ね。下手し冬たしらか会わ冬ないよ帰ったね。時も合わないとかあり得るもんね、全然ね。まあそうだね。なかなかタイミングが合わないね。結構あったよね。なんか、翔太が空港着いた時に、俺ちょうどが飛び立つみた飛いびな。立つみたいな時とかあったよ ね。あるね。1なん時かさ、間で差も、だっあれただよ、よみたいな。ね。純也くんと一番初めて会ったのって、あれだよね。ゴルフの時だよね、多分ね。ゴルフのコそうンだペかね。なんかの時じゃない？あれそうだ何ね。年オーク前？リーのゴルフコンそうペだよが、ね。いや、何年前だろうね。めちゃめちゃ前だよね。もうなんか、すっごい前なイメージ。でも何年、10年ぐらい前かもね。多分ほんと10年ぐらい前だと思う。そうだね。ねえ、あの時初めましてやったもんね。なんか、10年ぐらいの付き合いだけどさ、あんまりこうあれだよね。なんかスポーツの話したことないよね。正直ね。ないね。ないね。確かに。そうだよね。結構なんかやっぱ、飲み行ったりしたらね。そうだよね。やっぱ違う話で盛り上がっちゃうよ そうだよね。ね。ねえ。まあじゃあコロ今ナ日はあのれだ時ってね。さ、どうなん？練習っていうかあれはできてんの？いや、基本最的近には。はやっぱり、県またいで練習とかできないし、まあちょうど冬っていうところもあったから、あれだね、なんかその、まあシーズンもちょうどオフだったし、まあちょうどオフトレのタイミングだったっていうところもあるけど、基本は 今もうは基家本来てシるーね。ズン中なの？普通だったら。そう、普段はもうシーズン中になってるけど、あ、そうなんだ。まあ、ちょっと今、家でできることをやってって感じだね。なんか、今、こう、バーチャルで、自転車漕いで、世界なん中かのメンバーインとスタ繋とがっかにて、載っみたいけな。てるよね。そういう、なんか、Zwift っていうアプリがあって、あそれれでトさ、レーバーニンチグャしルたのありとれはさ、か。実際にこのなんていうの？なんていうの？エアロバイクっていうのはなんていうの？こう、あるやん。普通の家でするようなバイクのやつ。あれとこう、つなげてやったりするの？そう、あれと、それがなんか、連動してて、あ、じゃあやっぱ本当に漕ぐんだ。実際にね。へえ、すごいそうすなんごですよ。い。へえ、もう本当にもう今のザっていう感じだね。リモートって感じだね。ね。かな結り構ね。正確なの？それって、実際。あ、そのデータ的に？データっていうか、そのめ連っ動ち的ゃなあれは。連動してる。超連動してあ、る。そうなんだ。なんかさ、あすれごだいよよ。ね。実際さ、結構今リモートのあれがすごく多いというかさ、まあもちろんその今こんな時だからさ、ほとんど全部が多分リモートの中継っていうかあれになってるんだろうけど、
なんかさ、例えばまあ今言った純也くんのその、何、リモートでの、その、連動させてやるとかってさ、なんか、あまりにも繊細になってきたらさ、本番でやる必要なくないとかってなっちゃいそうじゃない？もバーチャルだけでレースするみたいな。そう。なんかそうだね。なんか実際バーチャルのレースも開催されてたりとかして。そうなんだ。まあなんかそういうのもちょっと流れとしてはあるけど、まあ日なんか本っ両て方ね。さ、プロツアーとかってあったりするの？そう、なんか日本のツアーがあって、まあそれが年に何戦かあって、それを転戦するみたいな感じなんだけど、まあ、基本はこう、スキー場がコースになるから、夏場のね。まあだからそそうなんだ。こを、転戦して回るみたいな感じなんだけど、何戦ぐらいあるの？日本で。多い、まあ、6戦とか7戦かな。結構多いんだね、じゃまあ、今年はちょっと少あ。ないけど、それ全部そう出だるの？ね。6、7戦いつも。大体は。まあ、でも海外の試そう合となん重だ。なってたら出なかったりとかするけど、まあ、一応日本のシリーあ、じゃあズもあったり結するか構ら。多いんだね。結構多いね。まあ、今2種目あって、ダウンヒルっていう競技と、エンデューロって言って、こう、自分で山登って、下りのタイムを競うみたいなので、1日にそれを5ステージぐらいやるんだけど、やば。それの2種目出てるから、結構、夏場はバタバタしてる。バッキバキだね、もうじゃあね。バッキバキっすよ。体力バッチバチ。バッキバキだね。あ、そうなんだ。まあ、なんかそんそなんな感にじで。そもそも大会があるとかっていうのなんか全然知らなかったからさ。結構、その見に来るお客さんとかって結構いるの？いたりするの？まあ、お客さんって、まあ、やってる人が来るだけだよね。やっぱりね。その、一なんだ緒ろうやね。ね。なんかそのマイナスポーツって感じるのやっぱりね。そうだね。そこはやっぱりね、まだ壁だよね。やっぱ見にだけ来てもらうっていうのはね。またなそう、かだなからかなんかそうこいう面で言うとこのリモートとかさ、それってう。こう、誰でも見れるじゃん、家からさ。まあね、確かに。そこってやっぱすごい強みだよね。そうだね。でもウェイクってさ、あれじゃないの？なんかその、ライブで放送とかあったりするんじゃないの？ライブ中継ある。こっちの、大会によってだけど、こっちのプロツアーとかは、そのライブ中継あって、結構見てるかも。でも、なんだろうね、まあ日本、まあ、やっぱその時差の関係もあるからさ、日本人の人たちみんなすっごい見たいって言うんだけど、本当に夜中の4時とかさ、まあそうだよね。朝の5時とかもそういう時間になってきちゃうから、特に俺たちが滑る多分ファイナルの時なんて結構一日の一番暑い、こう、いいタイム、いいぐらいの時間だからさ、多分こっちで言う夕方の本当に、4時とか3時とか確かでもそに。れぐらいだから、そう結だ構よそういうね。面では、まあ、その日本とかで見るのはちょっと厳しいかもね、ぶっちゃけ。たそうだかそうまあ、か。なんかやっぱ見えるっていうだけなんかすごいなって思うけどね。やっぱさ、競技的にこう全部見渡せるじゃん、その。一貫してさ、技やってるとことかさ、そうだね、まあ、そうそだれ見ね。渡場せ所るっ決ていうまっかてるさ、からね。それはでもすごいいいよね。しかそう、もだからやっぱ、こう、見に行ってすぐわかるじゃん、すごさが。そうだね。やっぱダウンヒル、大会によって最近のやつとかもめちゃくちゃクオリティからさ、そのビデオの。すごいよ。去年のそのワールドチャンピオンシップでやった、なんかアブダビでやったんだけど、中東やば。で。俺さ、去年中東3回行って、実は。すごいね。で、そのワールドチャンピオンシップやった時の中継あったんだけど、めちゃくちゃ綺麗で、その、あれが。設備が。設備が。なんか本当にすごい、なんかめちゃくちゃランダムなところでやったのね、川で。でさ、その機材とかも多分そういうプロの人たちを持ってきたんだろうけど、なんか本当に綺麗で、ライブ映像は。なするごほかっどた。ね。まあでも、日本、あれ、日本でさ、あったよね。何年か前見に行ったじゃん、お台場に。あれも世界のツアーの一個あったってことだよね。そう、あれはワールドシリーズの中の一戦やったね、日本の。なるほどね。まあ、まだちょっとこうね、壁があるけど、もっと広がってほしいよね。そうだね。なんか、難しいよね。だから、こう、なんかこういうリモートとかでさ、なんか本当に見る、やっぱ見る環境が増えない限りにさ、その、向こうから興味を持って、まあ、ウェイクボードに関しては結構興味あるっていう人すごい多いから、意外とこう、なんかやったことあるっていう人も結構多いし、なんか、
見たこと、例えば山中湖行ったとかさ、どこどこ行って見たことはあるっていうのが多分、まあ、ダウンヒルとかに比べたらもう全然多いと思うんだよね、正直。まあね、ダウン人ヒルって口、さ、すっごいコアじゃん。その自そう転だ車に乗ね。る人はすごい多いけど、なんか、もうそこの場所に行かなきゃできないみたいな。まあ、ウェイクボードももちろん一緒だけど、なんだろうね、こう、例えばさ、湖とか行ったらさ、フラットやってる可能性があるじゃん、ウェイクボードって、全然、夏とかまあは。ね。本当に、そのウェイクボードをしに行かないで、山中湖とか河口湖とか、あの辺にこう観光で行ったらさ、ウェイクボードやってるみたい、ちょっとやらないみたいな感じも全然、なきにしろあらずじゃん。ダウンヒルって多分、ダウンヒルをしに行かないとできないじゃん。そのそう山だに遊びにね。行こうとかってならないよね、多分ね。まあ、最近なんかそこがこうやっぱりスキー場もなんかこう夏のアクティビティをやっぱそうこうなんだ。活性化そうさせだていよこうみたね。いなのそうだよね。で、絶対ね。じゃないそうそう、と結構来増なえいてきもてんるんね。だけどね。そうそう。だからやっぱこう、結構学生で乗りに来てて、まあ、レンタルとかも結構整ってきてるから、まあ、それでなんかこうレンタルで初めてやりましたとかも、最近だね、このやっぱ3年ぐらいであ、そう増えなてんきだ。てるかな。やっぱアウどトれドぐアらいも。さ、あるの？結構あるの？日本全国にそのダウンヒルあ、サバーイクパーフィン。ク自体？結構あると思う。各地にあるからね。やってみたいな、俺。なんか、一回やろうって言ったん一だけど、回なんか行タっイミたよンね。グ、あ、じゃあいや、行ってない、パー行っク乗てりない、行ったの俺、か。あれ、チケッ違う、トパあ、ークそうそう、か。パークやった、パークやった。行ったね。行ってみたいんだよね、こういう、こう、なんかダートロードみたいなやつ。絶対俺、センスあるじゃん。マウンテンバイクはもうやりきらんから、絶対。行けるでしょ。いやいや、無理なんだよね。俺ね、縦乗りができないんだよね。苦手なんだよね。怖ああ、くまあ、て。それはちょっとあるかもね。確かに。縦が怖いんだよね。なんかすっごい受け身取れないよねって思っちゃうんだよね。いや、でも俺もなんかさ、一回ウェイクボード行ったじゃん。翔太来のたさ、ね。練習混ぜてもらってさ、最初なら30分1セットでやりますみたいな感じでさ、いや、俺30分以上やりたいんだけど、みたいな感じだったよね、最初。いや、そう。ウィークって本当に基本が、日本とかだと15分ワンセットだからさ。そう。で、いや、時なんか間で換全算す然、るとすっごいそう短いから。そうそう。え、15 15 分分とみたいか、な。めっちゃ短い。せっかく来たのにもっとやらせてくれよと思っ そうだたよね、記そう憶だがよあったね。けど、いざやってみてさ、なんかもう10分ぐらいでギブだっ10たし、分ぐらいでギブ確してたか。ね、もそうだよね。う。覚えてないけど、あんまり。そろそろ経ったよね、みたいなね。いや、あれめちゃくちゃきつかった、やっぱりその。いや、そうなんよ。結構ね、時腕と間でか換算さ。すると短いからさ、そうそう。いや、俺だから、結構、あ、やっぱさすがアスリートだなって思ったもんね。15分みたいな。短い、もうちょっとやったらダメみたいな。いや、全然30分できるやつやってもいいよって感じだったからさ。さすがアスリートやなと思ったけど、いざやったらやっぱり10分ぐらいのギブみたいきついよね。やっぱ慣れてないじゃん。俺もやっぱ縦しか乗んないし、普段。しかもその、どこに力入れていいか分かんないしさ。そう、筋肉の問題よね、結局。まあ、あと一番はあれだね。とりあえずその、波で飛んでみろって言われて飛んだものの着地を教わってなかったっていうのが一番だ ね。いやいや、全部の穴そからん水な、入ったもんね。いや、そんなもんでしょ、多分、スポーツなんて。感覚でしょ、絶対、やまあっそうぱだり。ね。まあ一番はね。なんかさ、純也くん最近ちょくちょくゴルフハマってるらしいじゃん。そんな言ってないんだけど、あ、そうまあ、なん手だ。レッ塚さスンん受ほけどじてゃるないんの？ですけど、そうなんかちょうレッどさ、スン受けそてるの、うちの今、オークリーの、そのゴルフの担当の人が結構家近いから、結構プ教えてロもらっなたりの？してるんだそけのど、方は。プロプロ。あ、そうなんだ。プレッロなスんだンけプど。ロ？その大会とかっていうか、その東ナまあメント大とか会にも出出ててたんるじゃみないたいかな。で、今は、な。あ、そまあうなんそうだ。いういろんなメーカーとかのアドバイザーやったりとかしてて。そう。で、結構、まあ2ヶ月、3ヶ月に1回かな。打ちっぱなしとか教えてもらうみたいな感じだけど。まあコースはでもさ、年に1、2回しか出てないから、3回とかかな。多くても。全然だよ。俺、逆に練習全くしないからさ。いやいや、なんかもう絶コー対、ス。いやでもさ、いきなりコース出てるわけでしょ。もうずっとコース。俺、練習が嫌いだから、いや、やっぱね、なんか、上手くなりたいんだったら絶対練習しなきゃダメだと思うんだよ、本当にね。まあね、教えてもらったらだすぐこうし、できるようになるそうもんだね。し、やっぱ教えてもらわないとダメだと思うんだよ、絶対。俺、それも分かってんだけど、でも練習が嫌いだからさ、なんだろう、あんまりトレーニングって好きじゃないから、まあ確かに。そう。してるイだメージあんまなから、いよね。そう、だから、コース回ってた方が面白いじゃん。まあ絶ね。対。まあ実践でやっぱ一番練習になるっちゃなるからね。そうっていうし。
あともう本当なんか、なんて言うんだろうね、全部自我だからさ、こう、なんて言うの、スイングの感じとかもさ、何もかもさ、全部自分の感覚っていうか、なんか、これちょっとおかしいなとかさ、こうやってやったらいいのかなとかさ、でもそんなんだから、うんうんうん、まあなんかでもそれでこう、もうちょっとこう教わったら上手になるんだろうけど。あ、でも自分の体が分かってるってことじゃない？より。まあまあ、どうなんだろうね、分かんないけど。だってそのね、目的は一緒じゃん、どうである。まあもちろん、もちろん、もちろん。まあもちろん、もちろん、もちろん、もちろん。もちろん、もちろん。究極にしちゃうとね。ほら、やっぱりこう、なんだろう。ね、俺たちもアスリートだからさ、効率をよくやればよくなるっていうのは絶対分かってるわけやん。その、うんうん、なんだろう。無駄なことを練習したくないというかさ、うんうん、だったらレッスン受けるよって話なんだけど。まあなんか、俺は結構パワーになっちゃうんだよね。はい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 。しなやかさがない感じなんだよね。ああ、オラーって感じだ。そう。しかも全然、なんかこう、振り切ってなくて、こう、はい、はい、止めちゃうみたいな。そうそうそう。なんか、自分だけこう、ヘンってやってるつもりでも、うん、いざ動画で見るとめっちゃ硬いみたいな。うん、深いよね。なんか自分のこう、体の使い方を。あのスポーツすっごい深い。うん。ね、うん。めちゃくちゃメンタルスポーツだよね。あれすっごいメンタル鍛えられると思うもん。確かに確かに。うん。言えてる。めちゃくちゃ、あれだから、本当にサイドスポーツって言い方は悪いけど、うん、なんか、他のスポーツをやってる人でも、ゴルフって特に多いじゃん。なんか、やってる方、うん。まあ確かに。みんなやるもんね。すっごい、すっごいわかるもん。なんかこう、うん、あれはあれですっごいいい、このなんか鍛えられる部分があるというか。うんうんうん。うん、まあそうだね。ウェイトとか全然しないの？しない。あ、そうなんだ。うん、基本はじゃあもう、でも基本毎日やるんでしょ、もう。夏っていうかそのシーズン中は毎日やね。基本は今最近はやっぱちょこちょこだけど、うん、基本的にはもう毎日やね。でそれ今そのコロナの影響で毎日はできないってこと？できない、まあそうまあ、できるっちゃできるんだけど、まあ、一応その自粛みたいな感じもすごいあったし、アメリカは特に結構強かったし、うんうんうん、そうでそこ、うん、その時やったから全然してなかった。まあやっぱ外に出てなかったよね、そもそもウェイクどうのこうのってよりも。まあそっか。うん、でもさ、家のロケーション的にさ、うん、その、どっかまでわざわざ行ってってやんなくてもできるじゃん。あ、でも、そう、いやでも、俺、今自分の船をさ、家、自分の家に泊めてなくて、うん、友達の家に泊めてんだけど。そうそう。だそこに行くのにもやっぱりこう外に出たりさ、そういうのがあったから。あ、そっかそっか。まあ一応自粛っていうか、あれを知ってたっていう感じかな。そこまでこうなんか、うんうん、まあまあ、そのちょこちょこやっぱ忘れない程度に、練習はしてたけど。へ、うんうん、あとは、まあ最近このちょっとこうなんだろう、レストランとかも開き始めてきたっぽくて、うんうんうん、最近はもう前よりは少しずつ頻度は上がってきたけど、練習に行く。なるほどね。日本はでも毎日だね。もう、俺、最近めちゃくちゃ忙しいからさ、この何年か。うんうん。大会もめちゃめちゃ増えてきて、ひどい時とか、本当に、この間も話したけど、7週とか、6週、7週連チャンで大会あるから、へもう1ヶ月半とか、だから約2ヶ月ぐらいだよ。2ヶ月ぐらいほとんど家に帰ってきてないみたいな。へー、なるほどね。毎週末、で、そう、週末、土日で大会とかだったら、うん、もう月と金から始まって、月はもう移動じゃんね、大体。うんうん、土日のイベントだったとしても。そうだね。そう、やけん、帰ってきて、月曜日に帰ってきて、そう、あ、月曜日に帰ってきて、もう、火、水、木、ちょっと休憩しつつ、なんか本当練習を軽くパパってしつつ、もう次、3日後には出発みたいな。そうか。うん、でも練習にならないね、シーズン中は。忙しすぎて。あ、まあ、でもある意味、本当に、やり続けれるから、まあ、あれだね、でも。そう、だからもう、あっという間に終わる、1年は。シーズン中。なるほど。本当に秒で終わる。そうだよね。うん、なんか、そうだよね。なんかやっぱこの時期こんなにこう、家にいることもないじゃん、やっぱり。いや、本当にない。もうだから、なんか、黒とずっと過ごしてるっていうのがもうなんか幸せだよね。ああ、そうなるよね、うん。これはこれで。いや、本当に家にいることがずっとないから、ね、多分黒も、こんなに俺がずっと一緒にいることがないってから。うんうんうん。どっか行かないのみたいな、多分感じだと思うよ。なんでお前ずっといいんだみたいな。そう、大会とかに行くとさ、預けなきゃいけないから、やっぱり友達のところに。あ、そうだよね。そうそうそう。黒今いないんだ。いいよ、寝てる。あ、寝てるんだ。う
ブルーリーも今、下にいるけど、なんか、めっちゃさっきから音が、噛んでる音がして、なんか、キュッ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 。あ、ほんと？全然しない、全然しない。聞こえない？大丈夫？うん、全然大丈夫。そうそう。もうやばいね。もうドッグラバーだもんね、俺たちね。ドッグラバーだね。ドッグラバーだもんね。去年のさ、年末集まった時もさ、ご飯食べた時ね、もう一人別のアスリートも一緒にいてね。うん。なんかもう犬の話で1、そうだね、犬の話で1時間以上はもう、そうだ。ずっと犬の話してたよね、確かね。そうだね。そうだわ。やっぱ時代だね。時代は犬だね、やっぱりね。犬神様だね、もうね。そうだね。やっぱりそうだね。数年前はね、やっぱりこう、ね、やっぱ飲んで遊んでみたいな感じのもあったけどね。そうだね。そうだね。うん、もうだから、犬だね。そうだね。もうメインがこうスライドしたっていうかね、もうそっちだもんね。そうだね。確かに。もうなんかゴルフするか、犬と遊んでるかみたいなね。そう。ジュンヤってさ、ゲームとかしないの？ゲームはあんましないんだよね。あ、しないんだ。しない。ほんとじゃあアクティブな人なんだ。俺めちゃめちゃする。あ、そうなんだ。いや、もう俺基本、うん、家にいないもんね。ああ、そっかそっか。普段はその、まあこういう時じゃない限り。仕事もしてるもんね。その、両立というかさ、仕事兼アスリートやもんね。うん。うん、そう。なんか、そうだね。あんまゲームってしないかもね。うん、俺、ウェイクしかしてないからさ、そのウェイク言ったみたいにさ、もうほんと俺とかが練習しても1日20分とか。その20分を朝と夕とか2回ぐらい。まあだから1時間やれば多い方かな、1日。へぇ、うん、そうなんだ。そう。でもさ、みんなで行くからでしょ。みんなで行くから、出てる時間は長いってことでしょ。いや、めっちゃ短い、めっちゃ短い。あ、そうなんだ。その日本みたいに、そう、そのお客さんとかと一緒に行くとかっていうのがもう全くないから、本当に、多くて3人とか、アスリート、その3人ぐらいしかアスリートいないからさ、いないっていうか、その、なんだ、みんな船持ってるから、こっちで、そう。一つの船にみんなで乗り合わせていくっていう必要がないんだよね、あんまり。まあ、最後2人いればできるもんね。そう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 。だから2人とかでも全然行くし。なるほど、ね。そう。で、そう、だから、もう本当に、その、湖の上にいる時間も長くて、本当1時間とか、長くて1時間半とか。ああ、じゃあ結構クイックなんだね、もう。そう、もう2人でポンポンって練習して、パッと上がってくるみたいな。なるほど。そう、感じだから、1日の時間がすっごい長いからさ。まあ、間でね。リフレッシュして、ね。20時間ぐらいはあるわけじゃない。確かに。まあ、ね、寝る時間をなくしたとしてもさ、15時間ぐらいはあるわけじゃない、一日。うんうんうん。そう。だから、なんかすごい時間があるから、結構ゲームとかしてるかも。ハマってるときは。ハマってないときは全くやってないけど。へぇ。そう。ゲームコロナのときとか。やばい。集中力がないのかも。1日、俺5、6時間とか普通にやってるよ。マジで？うんうんうん。すごいね。うん。e スポーツのアスリートになろうかなと思って。いけんじゃない？いけるかもしれない。もしかしたら。ねえ。そう。本当にでもこのやっぱ自粛期間は、ひたすら家でその、ズイフトっていう室内のサイクルでやってたね。1200キロぐらい走ったもん。ああ、ほんと。すごいね、うん。そう。なんかさ、ジュニア君って趣味ないよね、あんまりね。趣味あるよ。スキー大好きだよ。あ、スキーか。うん。でもすっごい限られてるじゃん、スキーの。そうだね。その、1年間できる趣味じゃないじゃん、それって。まあそうだね。スキーとゴルフぐらいか。ゴルフも趣味って言っていいのか分かんないけどさ。あ、そこまでやるあれじゃないね。そうそうそう。まあなんかなんだろうね、もう自転車が、なんだろうね。好きすぎるのかな。友達。やばいよ、ね。気持ち悪い。気持ち悪いやつみたいになってるよね。気持ち悪い。翼みたいになっちゃって。趣味も自転車かよ、みたいな。いや、でもなんだろう、ね、すごい素敵なことだけどね。まあなんかさ、レースで乗るのとさ、やっぱこう自由に乗るのって違うじゃん。はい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 。ライフスタイルで乗るのってこと？なんかその、別に速く走んなくてもいい乗り方もあるじゃん。山行ってさ、こう、うんうんうん、なんだ、あるんだよね。そのレースだったらもう最短、はいはい。気持ちいいってことでしょ、そう、最速ルートを求めて、もう、うんうん、スケボーでいうこのクルーザーみたいなことでしょ、要するに。クルージングみたいな。そうそう。うんうん、最近なんかそういうこう、自分で山ゆっくり登って、山下ってくるみたいな乗り方も結構あるから、バックカントリー的なね、こう乗り方をしたりとか。まあそうだね。なんだろうね。そういう感じが。ないよね。そうだね。これハマってますみたいなのないかもね。ねえ。
やべえな。なんか、そういう趣味の話にならないもんね、いつも一緒にいてもね。確かに。確かに。で、翔太の趣味何って言われたら分かんないもんね。嘘でしょ？俺趣味めちゃめちゃ、俺めちゃめちゃ多趣味だよ。ゴルフでしょ？いや、めちゃくちゃ多趣味だよ。俺なんかすごい多趣味すぎて、なんかいろんなことを やるから、結構なんか一通りやるかも。あ、ほんと。一番のじゃ趣味は何なの？ゴルフ。いや、それはその時によって違うかも。それ趣味なのか、それ。だってバさ、ラゴバルラフなものか。さ、ゴルフもめちゃめちゃするし、って言っても、まあやっぱその本当の普通のね、コロナじゃなくて普通の時のシーズンだったらさ、さすがにこう毎日とかできないじゃん。もうシーズン中なんで多分本当に半年ぐらい1回もラウンド行かないとか全然あり得るからさ、こっち。まあそうだね。やっぱりじゃあ冬もの時しかやらないから。でも逆にオフシーズンの時は、本当2日に1回ぐらいはゴルフしてるかも。う。オじゃあフそのシーシズンーズのン時中、は。シーズン中やったらさ、シーズンでももあちれろなわん、もけちじゃん。ろん。いや、もちろん、もちろん。じゃなくて、そのオフシーズンとかさ、なんか、総自分合の空い的た時な、間でね。空いた時間。いや、ゴルフもするし、なんかゲームも、ハマってるときは本当に5、6時間とか平気で1日するし、あとは、なんかいろいろする。最近は、なんか音楽作るのとかハマってるし。音楽作ってんその？かけれう。ない面の、今。白いよ。今かけれないの？かけれない。今、パソコンでしちゃってるから。ああ、そういうことか。なるほどね。結構でまあでももいいなん感じ。か、なんか、おもちゃ買ってみて。すご、ガチじゃん。そう。結構、いや、ガチ、その趣味だよね。だから、ほんと趣味。ちょっとそれ作ってみたいなね。あとなんかなギるほターど弾ね。いたり、なんだろう。カメラ、ビデオカメラとかも結構好きだから。映像もそう、じゃあ撮ってみ映て。像も撮るし、なんか昔のフィルムカメラとかも一時ハマって。カメラでも俺もやるわ。あ、本当？やるで、わ っていうか、まあ、撮る。全然あれないんだけど、イメージないんだけど。ないよね。なんか、GoPro とかでしょ？違う違う違う。ちゃんと撮ってる。ちゃんと撮ってる。あ、本当？あ、本当？まあなんかそこまでだけど、まあなんかその、どっか出かけた時とか、まあなんか仲間と乗り行った時にちょっと撮ったりとか、最近、去年ぐらいかな？からちょっとだなんけ。か、そうなんだ。だね。いや、そう、俺なんかさ、悪い癖でさ、その趣味、なんかちょっと興味を持ち出してしまうと、ブワーってハマっちゃうから、そう、カメラとかもなんか本当にさ、俺すごい、1年、2年ぐらい前かな？ 2 年ぐらい前とかぐらいにすっごいハマって、なんかもうレンズから何からもすっごいもうブワー揃えて、そう。あで、れ、金銭やっ感た覚り、麻痺するよね。やばい。本当に。確かに。でもまあ、カメラとかに関してはね、結構ずっと使えるし、そのメインの確さ、なんていうの、カメラ自体がスペックがどんどん上がっていくだけで、レンズとかはほらずっと使えるじゃん。まあそうだね。それそうさ、撮ってか。編集とかもすんの？自分で。するするする。あ、するんだ。結構するよ。編集とか面白くない？結構。編集面白い。だから最近なんかもうローデータで撮って、なんかライトルームでちょこちょこいじってみたいな。ライト結構やっルーム？てる。それ、写真じゃん。写真ね。俺写真ね。あ、写映像じ真ゃない。だ。映像じゃない、あ、俺は。写写真。真ね。写真、写真。写映真像はだ。ね、まだ手出しないね。もう多分俺なんかさ、全然趣味というかさ、なんだろう、本当アマチュアレベルだからさ、全然あれなんだろうけど、すっごいよね。やっぱもうなんか、奥が深いね。なんか何でも作れるよね。今の時代、多分。まあそうだね。本当に何でも作れると思う。こう、写真もそうだけどさ、なんか、写ってないものを写すこととかできるじゃん、全然。まあね、逆に確かに写っね。てるものを消すこととかもできるし、なんか何でもありだよね。確かに。じゃあ映像もすさ、ごい。撮って、音楽も作ってって言ったらもう完結じゃん。セルじフゃあ、プロでデューもスほ完ら。結？じゃあ別に自分のあれじゃないんだよね。だって映像もさ、自分が自分で撮れないじゃん、ウェイクは特にだけど。まあね、確かに。で、そう。取りだか合いっらやっ子ぱ的な？撮ってもらう人も必要だし。で、取り合いってなっても、その機材の使い方をわかる人。だからカメラマンじゃなきゃダメだよね。撮ってまあもらそううってなか。ると。ライダー同士っていうよりもね。俺は俺の、なんていうの、カメラだったりさ、セッティングっていうか、あれがさ、全部わかってるからあれだけど、
それをさ、まあ、いきなりパッと渡して、入っちゃってって言ってさ、取れることもできるだろうけど、じゃあ、フォーカスが何なりとかさ、そのライティングが何なりって、こういうのをさ、できないじゃん、普通のやっぱパッと渡された人って。iPhone とかじゃないから。そう、だから、なんか、その映像を撮るのとかはすごい好きだけど、こう、自分で撮ってもらうのとはまた別かな。まあ、そっか。うそれん。はそうそだれな。はもう、任せるというか、その、プロにそうね、いうもうそ人れはたち、ね。そういうカメラ撮るような人たちにお願いしないと、できないから。まあそうだね、確かに。だから、なんかすそうごい、か。こう、結構そういう面でなんかいろいろ趣味かも、多趣味かも。なんか昔 DJ とかもハマってたし、そうか。なんかすごい機い材とろいろかもね。バーって買って、ターンテーブルが何から。手出しまくるわけですね。手出しまくって。そうか。そうだね。最なんかあ近れはだなんね。か、質問的なのをこう、何個考えようかなと思ったんだけど。結構、翔太のこと知っちゃってるからさ、あ、そうだね。なんかこう、なかなか思い浮かばないんだよね。あなんかる？でも、いや、結構なんかこういう、こんな感じじゃないの？わかんないけど。好きジュなニア君っ色てはって今いく何つなの？だっけ？好きえ？な色？いやいや、かぶっちゃってるから、噛み合質って問。ねえな 時差があるからね、やっぱね、時時差差。がね、そうだね。今そっちはもう、そうか、朝だもんね。そう。好きな色？赤。赤。赤、黒、白かな。意外だね。結構、昔から赤そうなかんか、赤着てるときなんかある？も。あ、ないないない。でも、ウェイクのものが多いかも、赤とかは。私へえ。服で赤つけることってほぼないかも。あ、そ基本黒が多い。服とか。う。多いよね。基本俺ら黒ばっか着てるイメージあるもん黒ばっかなイメージ。ね。今日も黒いもんな。そう、結構柄物とか好きだけど、でも無なん地でか基黒って本、イメージあるけ俺でしょ？ど。うん。俺無地で黒ばっかり。8割無地で黒かも。なんか、赤好きあんなまのり好きじに？ゃないんだよね。このなんかこう、バーンってブランドっていうか、そのなんかロゴっていうか、こうバーンみたいああ、な。結構無地なるがほど好ね。きかも。あとだから無地の白とか。ああ、まあね。そう。あとは柄が入ってても、そのブランドのロゴがあんまり入ってないとか。シンプルだね。なるほど。ある？好きな色とかある？なんかバイク選ぶとき好きとな色。か。やっぱ黒、渋い系の色好きだね、どうしても。黒、あれさ、やっぱバイク選グぶときレも色とかで選んだりするの？ー。でも基本やっぱもう決まってるからさ、シーズンで色って。シェイプが。あ、決まってるんだ。カラーはそもれってでもさ、う、そメーのカー会が社からさ。出てるのって1台じゃないでしょ。もちろん。まあでも何乗台るかは出てる車両はグレードによっても色が変わってるから。よ。あ俺らが乗るグレードの色は今年これですみたいな感じだからさ。あ。ああ。じゃあなんか種類が少なそうだね、結構。種類はめちゃくちゃあるけど、やっぱそのもうハピンイエポインドトののやモつっデてこルってと？いうともう大体色は決まってああ、そうなんるだ。からさ。2カラーぐらいしかないから。なんかウェイクに関しては結構もう、ボードによって全然柄が違うから。例えばそのアスリートのプロモデルって、そのアスリートのモデルは、もう大体ウェイクのハイエンドもアスリートのモデルになっちゃうんだけど、その誰々のシグネチャーモデルシみグたいな、ネそのチャー名ね。前入って、シグネチャー。で、そのシグネチャー自体が結構いっぱいあるから、その一ブランドで何個もあるから、その板の素材と、もうそのそもののは一板緒のだけ素ど色材が違うってこと、と。物は一緒じゃない。もう全部違う。ああ、やっぱそうだよね。だけど、その種類が結構多いから、そのハイエンドの中でも。あとは、下手したら、その一人のモデルにサイズ違いで色が変わってったりするから、ああ、でもいろんな、ある意味、選べようがあるんだね。あれはすっごい多い。だし、へえ。結構ウェイクに関しては、まあ、好きなモデルのボードとかももちろんあるけど、色で選ぶ人多いかも。あ、そうなんだ。柄というか、やっぱかっこいいの乗へえ。りたいっていう人が、やっぱアマチュアというかさ、その普通の一般の人やったら、でもさ、なんか板のさ、シェイプとかさ、なんかシェイ硬さプ、とかさ、これないの？あるあるある、全然あるよ。全然あるけど、でもほら、なんかさ、その大会とかプロ目指してますとか、そのバチバチ人の人じゃない限りにはさ、もう特にだけど、やっぱ趣味の人の方が多いわけじゃん。どう考えたっまあて、ね、そうだ世ね。界的にはね。そう。だからやっぱり今年のなんか、来年のあのボードのグラフィックすっごいかっこいいみたいな。
俺あれ乗りたいみたいな。なんかやっぱそっちで選ぶ人も結構多いと思う、実際。あ、なるほどね。うん、ウェイクでさ、なんかやりますってなった時、揃えるものは、板、ブーツ、ボードショーツみたいな。あ、その自分で買ってってこと？そうだ、言ったら、なんだろう、もう船に乗りに行けばいいだけの状態にするんだとしたら、船に乗り行くだけの状態にす、まあそうだね、そのレンタルとかを、その、省いたら、一切しないって言ったら、うん。そうそう、省いたら、ボード、ブーツ、ライフジャケット、あとハンドルロープかな。あ、ハンドルロープも自分のだな、俺。あれ、そう、自分の。へぇ。うん。まあ、基本的にはやっぱショップとか、その、ウェイクボードしに行くところにほとんどあるけど、でもやっぱり、まあ、長さみんなほとんど一緒なんだけど、でも人によってやっぱちょろっと変わったりするから。あ、そうなんだ。え、そのハンドルのシェイプが違う。規定はないからさ。そう、シェイプはもちろん違う。そのなんかグリップの感じとかも違うし。あ、そういうことか。へぇ。そうそうそう。結構ね、細かいんだよ。その、紐の素材だったりで、その、なんだろう。なんていうのかね、コーティングっていうの。この紐をさ、外からこう、なんていうのかな。プラスチックっていうの。その、なんていうのかなんだけど、そう、コーティングされて、こう、硬いというか、なんていうんだろう。こう、絡まないというかさ。うん。っていう素材とかもある。あるし、その本当にこう、なんかこう、ぐこう、こういうのがつながってる紐みたいな素材もある。コーティングされてるとちょっと重かったりするし。あ、やっぱそのしなりが違ってみんな選ぶものが違うってこと？ね、しなりはやっぱずっと使ってると変わんない。初めはやっぱもう全然違うよ。一番初め、その、おろしたての時は、そう、おろしたての時は、本当に紐のやつとかだと、やっぱもうギュンギュンになって、もう本当バンジーみたいになる。だから全然、ね、全然できないよ。へえ、じゃあやっぱある程度滑りながらギュンギュンになるから。そうそうそう、だからずっと使っていくと、やっぱりこの、しなりを、何、こう伸び縮みはなくなるから。へえ、じゃあもう新しくするって言ったら結構勇気いるんだね、じゃあ。あ、そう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 、だからハンドルロープはね、すっごいめちゃくちゃ長く使う人めちゃめちゃ多い。だから俺とかも多分、2、3年ぐらいは平気で使ってるかも。へえ。でもそれはじゃあ何本か用意しておくってこと？あ、もちろん壊れたら新しいのだけど、でも用意はしないかも。大会中にその変えることはほぼないから。切れないんだ、じゃあ、基本は。切れない。もうあれ、もう切れるぐらいまで使ったら大したもんだね。やったな、みたいな。うん、やったね、みたいな。へえ。5年とか、いや、下手したら10年とか使っても壊れないから。あ、そうなんだ。じゃあ何を機に変えるの？だからもう本当に、なんだろう、もうボロボロになったり、なんか本当でも気分かな、その、変えない、基本、変えない、逆に言ったら。いけるとこまでいけるみたいな。そう、変えることがないかも。へぇ、あとはまあ、そのハンドル、そのグリップのところに関しては結構、その悪くなったりしていくから。ハンドルに関しては結構変える人多いけど、ロープはあんまりないかも。だから、そのハンドルを変えるタイミングに、ついでにロープも変えようかなっていう人は結構多いと思うけど。まあ、あとはその初心者っていうか、そういう、なんか、エンジョイでやってる方たちは、結構、なんかその、だからそのロープも、ボード変えたし、その、ボードが今度青色だから、ハンドルも青色にしようかなっていう人は結構多いかも。ああ、なるほどね。コーディネートしてね。やっぱ色なんだね、じゃあね。うん、そうそう、色が結構重要かもね、そういう面では、うん。やっぱりその、ボードが出るのと、と同じタイミングでハンドルとかロープも、そのモデルの、なんていうの、柄っていうか、あれと一緒に出てくるからさ、そのコンプリートみたいな形で。うん、そういうのを結構一緒に買い替える人も、まあ、いなくは全然ないかなって。なるほどね。ハンドルロープを変える人はあんまりいないかもな。だから、そうかそうか。自転車結構やっぱその、パーツもめちゃくちゃ多いしさ、はいはいはい。あれさ、自転車とかってさ、例えば純也くんとかのアスリート、トップアスリートとかで、どれぐらいの頻度で買えるの？俺らで半年に一回かな。あー、でも結構多い方じゃない？多分。買える頻度がね。まあ、そのモデルも変わってるから、ね、半年ごとに、結構。その、まあ、俺らこう半分新しいモデルに乗り換えていくみたいな。はいはいはい。感じだから、まあ、その、ちょっと半分早いモデルが入ってきたら、乗り換え、はいはい、そうだよね。まあ、選手の途中で。変えていかなきゃダメだもんね。うん、そうだね。そうだ。その、パーツのフレームがあって、はいはい、タイヤサスペンションとかいろいろあるじゃん、うん。そういうものもこう、いろいろ変えながら。あ、そっか。その、だから自転車がこ う、バキって半分に割れました。新しいのに変えますってことはないのか。自転車だから。もう、バキって割れたらやばいよね。
そうだよね、そうだよね。そうそう、やっぱそうなる前に。自転車に関してはさ、そう考えると、やっぱパーツを変えれるからさ、うん、そこまで高くつかなそうだね、その値段的な面では。まあでも、まあ、どう捉えるかだよね。いや、積み重ねればもちろん高いと思うよ。いや、もちろんもちろん、うん、その、あれだろうけど、でも、ほら、初心者の人でさ、1年で壊れるとかだって多分ないじゃん。まあそうだね。だ本当にこう趣味で乗ってるんだったら、やっぱすごい長く乗れるし。そうだよね。うん。やっぱいきなりこうね、壊れるほど攻めれるかって言ったらそうじゃないしさ、うんうん、徐々に楽しんで乗っていくから。ねうん、で、まあね、ほら、壊れたとしてもさ、どこどこのパーツってことじゃん。その全部が一気にバキバキバキっていくわけではないやん、絶対。そうだね。ウィークに関してもボードが折れちゃったら、そう、ボードが折れちゃったらもう新しいの変えない。できないもんね。確かに確かに。そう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 。まあ、そういう意味ではそうだね。パーツで変えていけたり、ね、消耗品はタイヤとかだからさ。そうだね、タイヤ変えたりとか。うん。まあれ、ね、でも高いんでしょ多分、値段で言ったら。タイヤ？うん。いやいや、その、1セットっていうかな、なんていうの、あれ、まあ、その。まあ、ピンキリだね。まあ、いろんなグレード出てるし、それこそ、ウェイクの板ぐらいでさ。まあ、上はそれぐらいするし、下は本当に今10万円ぐらいからあるんじゃないかな。ああ、そんなものだ。うん、うん。どこまでこう、求めるかだよね。はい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 。うんうん、パターとか一緒だね、じゃあね。ゴルフだ最後ね。いやいや、やっぱりそうでしょ。そうか、まあ、感覚ね、そのね、パターのね、うん、そうか、やってみたいな。あれだね、ね、冬さ、結局翔太がオフシーズンになるときはね、マウンテンバイクもオフシーズンしたくない、うん、冬 できたとしてもしたくない、寒いじゃん。まあね、そうだ、日本はもういいんだよね。ご飯、冬はやっぱご飯食べに行くだけでいいんだよね。そんな感じするよね。翔太、冬帰ってきたら、だいたい飯食ってる感じだもんね。スポーツしたくないんだよね、冬帰ったら。日本で寒いから。まあね。まあ、シーズン戦った後だしね。そうだね。オフシーズンだからね、うん。今年もだから帰ったら、今年はちょっとゴルフ行きたいね。そうだね。ちょっと練習しとくわ。うん。ゴルフ行って、そのまま、その、まあ、どっか夜ご飯食べに行ってっていう感じが。うんうん、最高。勝負できるぐらいになっとかなきゃだな。うん、まだ100切ってないからね。で、だからハンデをさ、つけてさ、やってる量が全然違うから、うまい下手ハンデ30ぐらいくれれば。いや、あ、でも100切ってないんだよね。110ぐらい、だいたい。110切ったぐらいだから。ああ、30。30でいい勝負。あ、それぐらい、多分いい勝負だと思う。でしょうん、いい勝負だと思う。80切ることはもう、俺人生で2回ぐらい、2回しかないから、ほぼほぼあれだけど、でも多分ちょうどそれぐらいじゃないかな。じゃあいいね。30あれば俺も結構挑めるね。いいハンデだと思うよ。じゃあいいじゃん。その日のご飯かけてやろうよ。おお。いいね。誰かさ、周りでゴルフする人いる？いるよ。いるいる。アスリート。あ、ほんと？ちょっとフォーサムぐらいで回ろうよ。うん、いいね。日本ってフォーサムが当たり前やんね。こっちってツーサムとかが当たり前だからさ、結構。ああ。めっちゃ忙しそうだね、そしたら。いやいや、全然全然。めちゃくちゃゆっくりよ。4人の方が忙しいよ。だってみんな移動して、みんなどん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 打っていかないとさ、後ろも詰まっていくじゃん、バーって。あ、まあね、確かに。うん。こっち2人で、しかもカート乗り入れだからさ、この、その、ボールの横まで行けちゃうから。それはすごいね。そう、ゴルフ全然疲れないんだよね、こっちはゴルフ。本当にもう、真横までバッて行って、パッて打ってまたそのままピューって行くだけだから。あ、そうなんだね。そう。しかもこっち、俺のそのレイクの反対側にゴルフ場があるんだけど、うんうん。安い時で25ドルとか、ラウンド。すごいね。やばくない？日本のワンチャン都内とかの打ちっぱなしと同じぐらいなのよ、みたいな、多分。確かに。ね。へぇー。そう。それ行くわね、頻度的に、ね。それ行く、それ行くでしょ。行く行く。そう。だから朝ウェイク練習して、で朝ごはん食べて、朝ウェイク練習して、で、昼ごはん食べて、ワンラウンドして、帰ってきて、もう一回夕方ウェイク練習して、ご飯食べてとか。最高だな。最高だな。最高。最高だね。結構ヘロヘロだけどね、その日とかは。ああ。いいよね。やっぱ環境大事だね。やっぱ俺も乗りに行くのにもさ。いつ遊びに来るの？え？いつ遊びに来るの？行きたいよ。いや、本当に。全然来ないよね。もう俺家帰ってから3年ぐらい経ってんだけど。全然来ないよ。なかなかな、チケット送られてこないからな。おかしいでしょ。じゃあ、プライベートジェット飛ばしとくね。そうだね。家に横付けするから。そうだね。3人で来て。そうだね。
海沿い結構近いから多分着陸できるから結構。じゃあ海沿い行くからさ、そのままこう飛び乗って。ジャンプ。ジャンプ。そんな勢いだ。いやもう本当に行きたいんだよね。いや、来て来て来て。行きたい行きたい。ちょっとこれ落ち着いてさ、ね。そうだね。うん。こと、いや、今年はどうかわかんないけど。いや、大会は逆に、あとね、俺8月とか9月ぐらいまでもうなくなっちゃったんだよね、ずっと延期というか。う今なんかオンラインの大会をやろうっていうか、その、今、やるんだけど。あ、その映像投稿。ビデオ撮影して、そうそう、ビデオでやってみたいなやつを今ちょうどほんと昨日とか撮影したところ。あれやったんだけど、そう、本当の大会自体は8月とか9月までないから。なるほどね。そうそう。だから俺も多分8月末までないんだよね。あ、そうなんだ。そう、逆にだから、その、まあ、来れるかどうか分かんないけど、もし落ち着いて飛行機とか飛べて、逆に今年のその秋というか、冬前ぐらいとかに来れるんだったら、うん、時間の多分すごいまったりはしてると思うから、おそらく。いいね。え、そっちって寒い？冬は。ね、寒くない。全然。冬で寒いってなるのは2週間ぐらいしかないから。そう。まあ、ね、その、あれによるけどね。その季節というか、そのシーズンによるけど、うん、去年とかは全然寒くなかった。うん、何月だっけな ?3 月、2月とかに、10度ぐらいの時が1週間ぐらいあった。10度ちょい下がるから、朝とか、10度ちょい下がるからぐらいが2週間ぐらいあったけど、それ以外は基本的にずーっと20度オーバーだし、3月とかだともう30度オーバーとかなるから。あ、そんなに？へぇ、いいね。めちゃめちゃあったかい。だから冬がね、冬っていうか秋ぐらい、本当に俺が日本に帰るときあるじゃん。それのちょっと前ぐらいがベストシーズンかな。か、うんうん、11月いい。真冬でもいいな。そしたら行くの。あ、そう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 。真冬とかでも全然いい。ね、逆にそっちの方が過ごしやすい。夏はね、暑すぎちゃって。うん、ちょっとしんどいかも。だからゴルフとかできない、真夏、暑すぎて。ゴルファーかぐらいゴルフ来てんなって話がね。違う、暑いよって話、暑いよ。暑いよね、そういうことだね。そうか、そうか。まあ、なんかね、こういう話もなかなかできないしね、普段ね。そうだね、そうだね。うん。そうか。いやいやまあ、あれだな、ちょっとこの冬行けたら、ぜひ。そうだね、うんうんうん、今年こそだね、本当に。そうだね。ディズニーとか、うん、行ってきたら？あ、そっか。行ってきたら行かないんか、行って一緒に。いや、ディズニーはいいかな。ユニバーサルとかやったら一緒に行こうかな。あ、ほんと。どっちも近いユニバーサルもうめちゃめちゃ近い。ディズニーも30分行かないぐらいかな。あ、ほんと。ユニバーサルに関してはめちゃめちゃ近い。もう10分とか15分ぐらい。あ、そんな近いんだ。家から見えるもんだって、花火毎日。めちゃくちゃいいじゃん。うん、夜。で、そんなに行かないの、でも。全然行かない。誰かゲストが来て、あ、行こうっていう時ぐらい。うん、なんか、ね、シーズンパスっていうのがあって、シーズンパス、この、なんだろう、こう、このエリア、そのオーランドに住んでる、オーランドのそのドライバーズライセンスとか持ってたら、なんかシーズンパスが、普通の1日券のプラス多分50ドルとかで年パスとか買えるんだよね、確か。へぇ、そう。で、毎回。行きまくれるじゃん。そうで、毎回行った時に、シーズンパス買うんだけど、でも、行かないじゃん、やっぱさすがに。一人でも行かないしさ、もちろん。まあそうだね。その、オーランドに住んでる友達たちも別にそんなにこう、男何人かでさ、毎回ユニバーサル行こうよってならないじゃん、さすがに。何回も行ったこともあるし。そう、だから年パス買っても結局行かないみたいな。そう、でもこっちすごくて、そのファーストパスってやつも買えるんだよね。なんかそのすごいお金で解決じゃないけどさ、できて。並ばずにね。そう、すごい。もうそれ買ったらね、ほんとめちゃめちゃ乗れるから。一日も結構クタクタになるぐらい乗れるから。いいね。でもトレーニングもできるし、うん、いろいろできるわけだね。うん、トレーニングも全然できるし、なんかやっぱ多分バイク屋さんとかもすごい多いだろうし。それこそ乗る場所ありそうだよね、そっちも。いや、あるでしょ、絶対。ね。うん、俺が知らないだけで、絶対あると思う、うん。ウェイクボードでトレーニングだな。でも自転車なんか持ってこなくてよくない？わかんないけど。じゃあ持ってくでしょ。あ、持ってく？あ、そう。持ってくよ。じゃあ俺の分も持ってきて。で、そうだね、いいじゃん、1台。あ、だから1台でいいから、1台持ってきて、そのままここに置いていけばいいじゃん。うん、で、だから1台持ってって、もう買おうよ、そっちで。え？俺が？そう。選んであげるよ。おかしいでしょ。おかしいでしょ。いらないから、使わないから。いいじゃん、純也くんのやつを、
あ、置いとけばいいのか。置いてったらいいじゃん。もうね、オフトレ用にね。そうそうそう。で、オフに来た時にそれを乗って、いいね、で、その、空いてる時は俺が乗ってればいいじゃん、それで。ああ、それいいね。持ってくわ。うん、持ってきて、持ってきて。うん。決まったね。じゃあ、次はそれで。どうしましょう。行きましょう。そろそろいい時間じゃない？あ、結構喋ったんじゃない？多分。本当はね。ねえ、もうまあ何やかんや1時間ぐらい喋ったんじゃない？多分。確かに。なかなかなんかこういう形式で喋ることないから変な感じだね。そうだね。変な感じだね。お酒入ってないっていうね。ねなんかちょっと硬い感じになるね。硬いね。なんかね。すっごいね。なんか、あれだもんね。なんか、なんかトーンが低いもんね、多分ね。いつもよりね。そうだね。ね。ちょっとなんか、ねっとりしてるというかね。そうだね、うん。まあでもいいよ。こういう機会もなかなかないし。そうだね。こういう、うん、こういうこともやっぱコロナの時ぐらいじゃないと。そうだね。ないでしょ。うんうん。いやいや、まあよかった。久々に元気そうなのが見れて。そうだね。うんうんうん。まあちょっと開幕まではまだあるけどね。お互いちょっと調整して。うん。そうだね。ベストで迎えたいですね。はい。はい。こんな感じです。じゃあ、今回は、こんな感じで、永田選手にバトンをパスしました。え、そうだね、千秋君、もう次の、決まってるのかな？そうだね。今、BMX の選手で、うん、米田、ダニエル大輔っていう、ダニエル。選手が、ね、ショートも知ってるけど、はい、まあ、多分、やってくれそうな感じなんで。あ、そうなんだ。はい。次は、です。じゃあ、ダニエルとやろうかなと。ダニエルと会話が持つのかな、はい、分からないけど。喋るからね、でもダニエルね。あ、そっかそっかそっか、喋るから、ね。そうだね、はい。うん。そうそう。またみんなでやりたいね。そうだね。うんうん。うん、ちょっとじゃあ、あれだね。また、うん。次、じゃあリモート飲み会でもしましょう。しましょう。そうだ。流行りの。これを機にね。流行りのね。うん、これを機にね。うん。ズームもダウンしたことやしね。どっちかが朝だね。そうだね。そうだね。朝から全然、もう全然朝でもいけますよ、俺は。そうだね。で、翔太も、じゃあ、この時間ぐらいから、ジョインで。そうだね。朝一から飲むみたいな。はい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 。寝起きで飲んじゃうみたいなね。まあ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 、オフシーズンっていうかね、オフシーズンじゃないけど、全然。そうだ、ね。コロナの時ぐらいは。はい。まあいい日、そうだね。うん。ありがとう、ジュンヤ君。ありがとう。久々に話してよかったです。はい、こちらこそ。うん。はい。で、なんで今回はこんな感じで終了いたします。絆。